皆さん、こんにちは。メディカルリデュース合同会社の荒牧と申します。本日の業務お疲れ様です。さあ、本日のテーマなのですが、仕事に行きたくない看護師の辛さを解消する方法についてお話しさせていただきます。さあ、本日ですね、ちょっと休日っていうことで、休日終わったらですね、仕事っていうことで、仕事に行きたくないっていうことになってですね、サザエさんのですね、皆さん、サザエさん見てることがよくわかりませんが、サザエさんのエンディングの曲を流れたら、日曜日終了だ、休日終了だっていうことで、明日から仕事だって、それで仕事行きたくないってなるのが、私たちの世代なんですけど、で、そういうことでですね、やはり今の新人看護師さんとか、場合はですね、やっぱり仕事行きたくないって思ってる方ってとても多いと思います。これはですね、やはり怒られるから行きたくないとか、様々な理由あるかもしれませんが、行きたくないということでですね、ちょっと今悩んでる方いると思うので、こうやってですね、看護師の先輩にこうやってガミガミ怒られて、毎日怒られて、もう行きたくないってちょっと悩んでる方、もしよければ最後までご覧ください。で、私は主に病院のゴミ問題について活動しております。こちらの感染性医療廃棄物処理装置を主に販売しており、こちらの処理装置を導入した病院さんは2年で6000万以上のコスト削減につながりました。また、炭素税対策として年間300万以上のコスト削減にもつながります。もしよければご検討の方よろしくお願いいたします。一般の看護師さんであればですね、看護師長さんや院長先生にこういうものがあるよって教えていただければ幸いです。で、次にですね、無料プレゼントをゲットといたしまして、私の方で電子書籍に出す無料レポートです。看護師さん向けのものになるんですが、プレゼントの方を行っております。こちらメルマガになりますので、看護師さん向けのメルマガになりますので、もしよければご登録の方よろしくお願いいたします。また、 LINE アットの方ではですね、看護師さんの転職向けの LINE アットとなっており、こちらも電子書籍1冊と無料レポート1冊プレゼントのを行っております。転職ガイドと面接対策の質問集がもらえますので、もしよければこちらもご登録の方よろしくお願いいたします。で、まずはじめにですね、仕事に行きたくないと看護師が感じる理由といたしまして、仕事に行きたくないっていうだけで、ちょっと小学生かよっていう感じで思ってしまうことにもなるんですけど、行きたくないぐらいですね、やはり看護師さんも辛いこといっぱいあると思うので、でも行きたくないって言ってですね、社会人ではそれは通じ合えので、今はじめ仕事に行きたくない理由っていうのはどういうものがあるかというとですね、職場の人間関係に悩んでいる。はっきり言ってですね、これも職場の人間関係とかそうですけど、別にこれ看護師さんの方でもなくて、他の職業の方にも全然当てはまることなんですけど、やはりですね、少しなんか人間関係がうまくいってないということで悩んでる人が多いです。次にですね、失敗を繰り返して不安。それは看護師さんというのはですね、命を預かる仕事なので、失敗を許されないという中で働いているので、とてもですね、プレッシャーとして失敗をしないようにということで、それで戦っているので、不安で不安で仕方がない。それで自分が医療ミスを起こしたらどうしようと思って不安でですね、仕事に行きたくないということになります。で、次にですね、患者さんとのトラブルが多い。患者さんとのやはりですね、トラブルっていうのも、年代が違かったりして、トラブルが起こる場合もありますので、看護師さんは国家資格ですけど、一応患者さんはですね、お客様になりますので、やはりトラブルが多いとですね、きつい部分があります。で、次にですね、看護師の仕事内容についていけない。今、ものすごく、まだ1年目、1年も経ってないっていう状態でですね、やはり仕事内容についていけない。これはやはり経験不足っていうことにもなりますので、何事もですね、前向きに、仕事についていけなくてもですね、がむしゃらに頑張ってですね、行うようにしてみてください。次にですね、仕事に行きたくないっていうことで、やってはいけない NG 行動ってものがあります。で、仕事に行きたくない、仕事に行きたくない、言い続けるのはいいんですけど、でもですね、行かなきゃいけない部分もありますので、そこでですね、やってはいけない NG 行動といたしまして、まずはじめにですね、自分を責めるってことで、自分ばかりを責めてはいけません。自分が悪いんだ、自分が悪いんだと、人のせいではなく自分のせいにするっていうことで、基本的にはですね、新人看護師さんもすぐ仕事ができないってことで、
自分のせいにしてしまう部分があります。でもですね、よくよく考えてみれば、新人看護師さん教わってるっていう立場ですので、やはりですね、それは新人看護師さんが悪いのではなく、教えてる側も問題ありますし、だって教えてる職場作りの環境がちゃんとできてるかどうか、教育ができる環境が整っているかどうかっていうことにも原因がありますので、でですね、新人看護師さん、自分のせいではありませんので、自分を責めないようにしてください。で、次にですね、無理をする。まあ、これもですね、あまり、まあ、看護師さんもさすがにですね、人間ですので、無理をしてまで働く必要性は全くありません。そういう時はですね、思い切って仕事を休んでください。有給休暇を取るとか、なんか休職をするとか、いろいろ様々なちょっとやり方あると思うんですけど、無理だなと思ったら、もう本当に体を休めてですね、それで仕事復帰するようにしてください。それで休んだからといってですね、別に、まあまあ、周りの人がなんか嫌なことを言われるかもしれませんが、全く気にする必要性はありませんので、思い切ってですね、やはり仕事を休んでですね、次にリフレッシュして仕事に挑むようにしてください。で、次にですね、体や心の不調、見ないふりをする。まあ、見ないふりっていうことで、まあ、これは一番ちょっとやってるわけなんですけど、じゃあどういう不調があるかって言いますと、寝ても疲れが取れないとか、もう今も疲れやすい。まあ若いのにまだ疲れやすいっていうのもおかしい部分なんですけど、疲れやすいことや、また気持ちが、なんかよくわかんないけど落ち込む。そういうこと、そういう、まあまだいろんな不調はいろいろありますが、なんか不調があるっていうことであればですね、本当に休むようにしていただければいいと思います。で、ここでですね、今ストレス溜まってるな、つまストレス溜まってるかなって感じてあるんであれば、ストレスセルフチェックっていうのをしてみてください。これは厚生労働省のですね、心の耳っていうサイトで、こちらチェックしていただければ自分のストレス具合がわかりますので、それ一応下の概要欄に貼っておきますので、自分はどのぐらい溜まってるかどうか、まあ、自分の状態は大丈夫かどうかっていうのを確認してみてください。で、次にですね、まあ一番皆さんここが知りたいことだと思うんですけど、看護師の辛さを解消する方法、まあこれはどういうものがあるかってい うとですね、まずはじめ、なぜに行きたくなくなったのかっていうのを把握する。じゃあなぜ自分はですね、今仕事が行きたくなくなったのかっていうのをですね、紙に書いてみてください。で、まあ基本的にはですね、仕事が不安とか、先輩とうまくいかないとか、この先輩と関わりたくないとか、そういうこといろいろあると思うんですけど、まあいろいろやはりですね、書いてみてですね、何が原因かっていうのを探ってみてください。で、次にですね、その理由からどうすれば解決できるかを考えるっていうことになります。まあ、この解決策を生むのが簡単であれば誰も苦労しないんですけど、その理由はどうすれば解決できるかっていうのは、やはり看護師長さんに相談するとか、まあ、今、嫌な人から、職場から離れてみるとか、そういうことがですね、解決方法につながると思いますので、何かどうやって言えば解決できるかどうかっていうのを考えるようにしてください。無理してですね、自分一人で解決しようっていう考え方をすると、事故るもとになりますので、そこはちょっと気をつけてください。で、次にですね、やはりですね、移動や転職についてやはり考えることになります。で、やはり職場環境を変えたり、人間関係激しになれば、その嫌な人から離れるってことの意味でも、移動や転職ってことを考えるようにする看護師さんがとても多いので、移動や転職してればですね、やはり環境を変えることによってですね、解決する場合がありますので、移動や転職についてもですね、考えるようにしてみてください。最後までご視聴ありがとうございました。私の優柔不チャンネルでは主に看護師さんの悩み、また転職についての情報発信を主にしております。もしよければチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。Twitter の方では基本的な看護技術のポイントや看護師さんあるあるなどを配信しておりますので、もしよければフォローの方もよろしくお願いいたします。本日は以上です。